オイラ全部思い出したぞ。いや、おはよう、クラクサナリデビって言った方がいいか。あれ、どうしたんだ、ナヒーダ。顔色が良くないみたいだけど。状況は、おそらくあなたの脳裏に浮かんだものと同じよ。ドニアザードが消えた？そんな、オイラたち、間に合わなかったのか？消失したのは、本物のドニアザードの意識よ。過剰なまでの夢の搾取に意識が耐えられなくなったようね。なんでこんなことに。じゃあもう一人のドニアザードは？あいつは一体何なんだ？あいつも消えちゃうのか？彼女は少し人形に似ているけれど、完全な人形というわけじゃない。本来のドニアザードの意識ではもう維持ができなくなり、夢の中における自分の役割を演じることができなくなった。だから代替品として彼女が生まれたの。まるで夢の中の草や木と同じように、夢を構築して維持する部品に過ぎないわ。でもあいつと本当のドニアザードは性格が全く違ってたぞ。確かに人形は比較的無気力で、人間が持つ活力を完全に再現することはできないわ。何せただ役割を果たすだけの存在なのだから。ただ思い返してみると、かつてのドニアザードはあの人形と少し似ていたような気がするわ。確かドニアザードは意識の中でお前に会ったって信じてた。お前があいつを導いてあげたんだな。やっぱりお前もその時のあいつを覚えてるのか？ええ、当時の彼女は家族から異常なまでに過保護にされ、誰も彼女の人格や考えを気にかけていなかった。彼女はまるで自身のマリン病の進行を遅らせるためだけに生きているかのようだったわ。私はただ彼女に生命を再認識するための英知を少し与えただけ。彼女も自我を有することはできる。で、私はまだまだよ。正真正銘の神には程遠いわ。少なくとも私は彼女を救えなかった。もし一人前の神なら、最も敬虔な信徒を、未練を残したまま、過信短術に生かせるなんてことはしない。全部あの賢者たちのせいだろ。ナヒーダが自分を責める必要なんてないと思うぞ。これは、自分を責めているのではなく、理性的な判断よ。私と一人前の神の間にはまだ距離がある。そんなこと言うなってナヒーダ。悲しい時は神だって悲しんでいいんだぞ。このような犠牲が再び生まれるのを防ぐためにも、一刻も早くリンネを終わらせないと。だな。具体的にはどうすればいいんだ？この過信探査の夢は、アーカー社によってコントロールされているわ。けど、夢を見る能力は人間にしかないの。アーカー社でも、無から夢を作ることはできない。つまり、ここには夢の主となる存在がいる。ここは、その人が作り出した夢ということよ。そうなのか。じゃあどうやってそいつを探し出せばいいんだ？ここがその人の夢だとしたら、ここにある全てはその脳の深い意識から来るものだったら、その人は想像を通してこの夢にある全てを思うままに変えることができるはず。想像？どういうことだ？ここで言う想像とは、当たり前という認識を打ち破るものよ。例えば酒場でウェイターが皿を持ってきた時、おのずと皿にあるものは料理だと思うでしょ。
でも仮にあなたが夢の主で同時に自我の意識が芽生えたとする。もしもあなたが皿の中身を黄金やモラだと想像したら、夢も自然とあなたに答え、本当に黄金やモラが出されることになる。でも今の状況において夢の主には自分が夢を見ているという認識はない。たとえその人に自分が夢を見ていることを認識させる。そういう時、人は一般的に夢から覚めるものよ。夢の輪廻も終わりを迎えるはずだわ。でもどうやって探すんだよ。誰しもその可能性があるなら、海の中から針を探すぐらい難しいんじゃないか。それにもし探し出せたとしても、その人に自分が夢を見てるって認識させるのも難しいことだろう。ほら、お前も言ってたよな。その、無誘している人を呼び覚ましてはならないって。確かにとても難しいわ。でも今それができるのは、あなたたちしかいない。これまでにしてきたすべてのことは、夢の主を見つけて、輪廻を断ち切るためなの。あなたたちが探している間、私は外に行ってくるわ。外？お前も旅人と同じように夢だらけの空間に行くのか？ええ、少し試したいことがあるの。まだちょっとだけ可能性が残っていると思うから、さあ早く行きなさい。夢は本来不思議でロマンチックで驚きに満ちているものよ。不必要な輪廻はこれで終わりにしないとね。はあ、なんか悲しいな。せっかくこんな大きな進捗があったのに、ドニアザードは。あんないいやつで素朴な願いを持ってただけなのに、こんな風に運命にもてあそばれるなんて。そうだな、はじめはドニアザードを助けるために頑張ってたんだもんな。でも旅人、オイラたちがしっかりしなきゃダメだぞ。ドニアザードもきっとオイラたちにもっと多くの人を助けてほしいはずだろ。まずは輪廻を打ち破ることに専念しようぜ。そういえばさっき思ったんだけど、賢者たちって自分を夢の主にするのかな。そうしたらもっと制御しやすくなるだろうし。確かにそうだな。それに賢者たちもオイラたちやナヒーダみたいな不安要素がいるなんて考えなかっただろうし。でお前は誰が夢の主だと思うんだ？おお、そういえば花の騎士ファーリスってもともと家臣探査のシンボルだったんだもんな。確かに特別な意味がありそうな人物だ。まずはそいつを探ってみようぜ。おや、帰ってきたのですか。前は慌ててどこかへ行ってしまいましたが、何かあったのでしょうか。いや、気にしないでくれ。それより説明が難しいんだけど、オイラたちの実験に付き合ってくれないか。実験？また急ですね。どんな実験をするのです？何か願い事ってないか。願い？家臣探査に願い事をするイベントなんてあったでしょうか。そういうのは気にしないでいいから。わかりました。
今の私の願いは、少しお恥ずかしいのですが、ドニアザードお嬢様を元気にすることでしょうか。先ほどあまり機嫌が良くないように見えました。誰ともお話をしたくないようで。ですが以前はこうではなかったんです。優しくて気配りができ、子供たちからも好かれていたんですよ。それにもしかしたら、私に花の騎士ファーリスをやらせたのも、私が特別な存在なんじゃないかなと思ったりもなんかして。お前、まさかドニアザードのことが好きなのか。え、そんなにわかりやすかったでしょうか。確かに今の言い方は露骨だったかもしれませんね。お嬢様はあの時、人々に笑顔で家臣探査を過ごしてほしいと言いながら、私に花の騎士の帽子をかぶせてくれました。しかしお嬢様は知りません。私は他の方の気持ちなんてあまり気にしていないと。あの時の私はただ彼女の花の騎士になりたかった。50年でも100年でも。おっと、すみません。勢いに任せてこんなお恥ずかしい話をしてしまって。さて、私の願いは、ドニアザードお嬢様が笑顔で私の目の前に現れる、です。今から願い事をしますね。頼む、叶ってくれ。では、目を開けますよ。あ、これは…え、パッチ、ダメじゃないですか。ヤルダーキャンディーは一人一つまでだよ。早くお帰り。結局叶いませんでしたね。まあ、私の目の前にいなくても元気であればそれだけでいいんですが。どうやら夢の主はこいつじゃなかったみたいだな。やっぱりそう簡単には見つからないか。でもドニアザードを知ってる人たちはみんなあいつのことが好きみたいだな。でもみんなの知らないうちにあいつは。お嬢様、下がってください。テシアの声だ。そっか、この時間はちょうどドニアザードが人さらいに会った時だ。え、でもそれはテシアがやってくれるんじゃ。あ、おい旅人。おっと、あんたか。ちょうどいい時に来た、お嬢様を。おい、これは私の仕事だ。風魔池から金が出されてるわけでもないだろう。分かった。何を苛立ってるんだ。私は何もあんたの実力を疑っちゃいないんだが。いいだろう、くれぐれも気をつけろよ。助っ人を呼んだのか。無駄なことを。死にたいようだな。俺と賭けをしないか。見切りました。ファッションは私が定義する。たもと、はっ、フォークをたたえよう。ほれ、逃げ道はありません。せっ、負けを認めよう。次こそは。依頼されたからには最善を尽くそう。はびこれ。はっ、次。はっ、お披露目だ。
び人。お前、完全にあいつらで鬱憤を晴らしてたよな。はぁ、お前もナヒーダも、トニアザードはそんなお前たちを見たくないはずだぞ。そうだ、そういえばオイラ一つ思い出したことがあるんだ。初めて家臣探査に参加した時、つまりまだリンネに入ってなかった時のことだけど、オイラたちとドニアザードってここへ何か取りに来たよな。確か忘れ物をしたから取りに来たって言ってたような。オイラの記憶力もなかなか悪くないだろ。それにあいつはこの近くに住んでるってのも覚えてるぞ。家臣探査の前夜に教えてくれたよな。おう、どんなに小さな手がかりでも海で針を探すよりはマシだからな。ここだ。勝手に人の家に入るのはよくないけど、今はそんなこと言ってられないよな。あれ、窓が開いてるみたいだ。オイラが入って見てきてやるよ。この部屋あいつの仮住まいみたいだからほとんど何もなかったけど、この本が机の上に置いてあったぜ。見てみるか。これってドニアザードが書いたものだ。ずっとオイラたちを気にかけてくれてたみたいだな。オイラたちがオルモス港にいた時のことも。でも家臣探査の準備って忙しいはずだよな。それにあいつは体が弱いし、どうやらドニアザードは家臣探査でこれをオイラたちにプレゼントしたかったみたいだ。この本が見つかってなかったらあいつがこんなことをやってたなんて知らないままだった。でも今さら分かってももうありがとうも言えないなんて。あ、今度はどこ行くんだよ。